こちら浦安情報局こちうらの時間です。ジメジメした日が続いていますが、皆さんいかがお過ごしですか？今回のふるさと浦安この一枚はこちら。梅雨の時期の鬱陶しさを吹き飛ばしてくれる山吹色の初夏の花、ビオウヤナギです。たくさんのおしべがカールして広がり、とっても華やか。そうした雰囲気が好まれ、庭園用として広く利用されているそうですよ。ところで今回はどちらに行っているんでしょうか？後藤さん。はい、私は今東大島の旧江戸川護岸に来ています。後ほどリポートしますね。よろしくお願いします。それではまずは新型コロナウイルス感染症関連情報からです。浦安市では新型コロナウイルス感染症の1週間ごとの状況の変化を市民の皆様にお知らせしています。なお浦安市では保健所を所管していないため、感染者の公表は千葉県の発表をもとにしています。また千葉県からの情報提供を受け、入退院者数などについてもお知らせしています。浦安市では浦安市新型コロナ健康相談ダイヤルを開設し、新型コロナウイルス感染症に関する心と体の相談に応じ、必要な情報を提供しています。電話番号は 047-381-9013 番です。受付時間は月曜日から金曜日の午前9時から午後4時までになります。千葉県では電話相談窓口を開設しています。発熱した際に受診できる医療機関の紹介や、新型コロナウイルス感染症に関する相談、感染症予防に関すること、心配な症状が出た際などに対応しています。電話番号は 0570-200-139 番。受付時間は土曜日、日曜日、祝日を含む24時間です。油断せず感染予防にご協力ください。続いては市内の出来事をお伝えするあんなことこんなことパート1です。6月15日中央公民館でキッズサイエンス。これは子どもたちに科学に興味を持ってほしいと行ったもので、小学生30人が参加しました。講師は実験を通じて子どもたちに科学の楽しさを伝えているボランティア団体サイエンスクラブカメレオンの皆さん。今回の実験は液体窒素を使ったもの。最初に窒素についての基礎知識や液体窒素の作り方、そしてマイナス196度という超低温の液体窒素を運ぶための特殊な入れ物について教わりました。いよいよ実験の開始。箱から出されたのは液体窒素が入った不思議な壺。壺の中に空気を入れた風船をどんどん入れていきますが、何個入れてもいっぱいになりません。壺の中を見てみると、風船はすべてしぼんでいました。これは風船の中の空気が急激に冷やされ液体になり、体積が小さくなる現象を利用したもの。液体窒素に入れられて縮んだ風船を外に出すと、また膨らみます。次は液体窒素が気体になる現象を利用して風船を膨らませる実験。液体窒素は気体になると体積がおよそ700倍にもなるそうです。
そして花を凍らせる実験。液体窒素にバラの花を入れると柔らかい花びらがカチカチに凍ってパリパリと音を立て割れてしまいました。この他にも楽しい実験を体験できたキッズサイエンス。参加した子どもたちの中から将来科学者が誕生するかもしれませんね。6月15日中央公民館で健康フェス2022。これは陽徳寺大学から講師を招いて開催しているイベントで、毎回市民から募集した健康についてのテーマに沿って講義を行っています。県民の日に合わせて開催された今回のテーマの一つは、つらい首肩こりよさらば。講師は健康科学部理学療法学科の清水直さん。体の作りや姿勢から考える首肩こりの対処法についての講義です。まずは骨格や神経など人体の構造についての講義、そして肩こりが起こる原因や対処法、足が動かなくなったりだるくなったりっていうことが起きてきます。さらに肩こりの痛みを軽くするために普段からストレッチや運動をすることを学びました。肩痛い人は無理しないでくださいね。はい、もう一回いきます。変に首に力入れないようにしてくださいね。最後に肩こりの予防には継続的なケアが大切、正しい知識を身につけて健康で楽しく過ごしましょうと講義を締めくくりました。ところで後藤さん、6月1日から気象庁が短時間で集中的な豪雨をもたらす線状降水帯予測情報の発表を始めたのですが、知っていましたか？はい、線状降水帯が発生すると大雨による災害の危険度が急激に高まることがあるため、危機感を早めに持ってほしいということで、発生の半日くらい前から呼びかけるというものですよね。そうなんです。夏から秋まではゲリラ豪雨や大型台風などで水害が起こりやすくなります。しかも近年は線状降水帯による大雨の被害も頻発しているため、早めに備えをしてほしいと発表することにしたそうです。ところが日本の豪雨被害の増加については誰もが肌感覚では知っているんですが、水害は地震や火災に比べて家庭での防災意識が低いのが現状だそうです。それで今回のコチウラのテーマを水害への備えにしたんですね。そういうことなんです。では備えを紹介する前に雨の強さの基準から見ていきましょう。やや強い雨はザーザーと降る雨、強い雨は土砂降り、側溝や下水があふれることもあります。激しい雨はバケツをひっくり返したような雨、道路が川のようになり災害が発生する恐れも出てきます。非常に激しい雨、外出も困難な滝のような雨、災害が発生する危険性が高く警戒が必要になります。猛烈な雨、息苦しく圧迫感があり恐怖を感じる雨です。厳重な警戒が必要になります。この表のように雨の降り方は様々ですが、雨が降った場合、浦安市は地面の大部分が建物やアスファルトの道路で覆われているため、雨水が地下に染み込みにくくなっています。また浦安市は地下水が高いという特色があります。そのため短時間に大雨が降った場合、排水が間に合わず道路の冠水や住宅地での浸水、河川の氾濫などが発生すると考えられています。そういえばバケツをひっくり返したような雨が降った時、
ほんの短い時間だったのに道路に水が溜まっていて歩きにくかったことを覚えています。実は都市の水害には内水氾濫と外水氾濫があります。洪水などの外水氾濫の対策は河川などを管理している千葉県が行っているため、浦安市では町に降った雨が川などに排水できずに冠水や浸水が発生する内水氾濫の対策を行っているんです。その具体的な対策がこちら、流す、溜める、防ぐです。それではまず流す対策から見ていきましょう。降った雨の多くは道路の側溝や雨水管を通して川や海に流しています。しかし地面が少し低い地域や高い護岸に囲まれている地域では直接川などに流すことはできません。そうした地域にはこの護岸の下に見える東大島排水機場のような排水機場、ポンプ場を設け、こうして護岸や堤防を乗り越えるパイプを利用して川などに雨水を流しているのです。降った雨は雨水管を通って排水機場に入ってきます。この装置でゴミが取り除かれ、地下の水槽に貯められます。それが一定の量になると自動的にポンプが稼働。太いパイプを通って旧江戸川に放流されているんです。そして2つ目の対策が溜めるです。東尾パティオのこの広場、よく見てみると外側の縁が少し高くなっています。そのため大雨が降るとこの広い場所に雨水がたまります。つまりこの広場は一時的な貯水池、雨水貯留施設になっているんです。大雨が降ってもここに一時的に雨水をため、少しずつ雨水管に流すようにすれば周辺道路の冠水被害や住宅への浸水被害を防ぐことができるのです。広場が豪雨の時には雨水貯留施設としての機能を発揮する、興味ある取り組みですね。浦安市では今後市の施設を利用した雨水貯留施設の整備を積極的に進めていくそうですよ。実は浦安市ではそうした地上の貯留施設のほか、校庭や公園、道路などの地下にも雨水貯留施設を設け、冠水や浸水の被害に備えています。また、ビルやマンションなどの宅地開発を行う際にも、雨水貯留施設の設置を推進しています。そして、3つ目の対策が防ぐです。台風で高潮などが発生した場合、普段は雨水を流している雨水管から川や海の水が逆流することも考えられます。そうした逆流を防ぐために設けているのが市内34箇所のゲート。状況に応じて開閉できるようになっています。そしてこちらは道路上に設けた防潮ゲート。台風などの影響で潮位が高くなると予想される場合にはこうしてゲートを閉め、市街地への海水の氾濫を防ぎます。こうした流す、溜める、防ぐ対策を行っているのが道路整備課です。その壁には大型モニターが設置されています。モニターはどのような役割を果たしているのでしょうか。道路整備課では台風シーズンですとか大雨の時に、気象情報とかを監視してまして、それに基づいて排水作業ですとか人員配置を行っています。その元となる情報となります。リアルタイムな、気象情報が表示されてますので、業務中ですとかスマートフォンとかパソコンとかからも、日頃ですね、雨が来ると言われている時ですとか監視を行っております。例えば風向きですとか気温、気圧、市内の6カ所に雨量局が設置されてまして、こちら雨の強さを測るものとなってます。水局については7カ所設置しておりまして、河川や海岸などの潮位
を監視してます。一定の潮位になるとまたこのように赤ですとか黄色とかに、なったりしますので、気象情報の予測などを見まして、排水体制に必要な人員の配置ですとか初動対応、例えば排水機場のポンプの、遠隔操作を行って空にしておいて余裕を持たせるとか、そういったような対応を行っております。さらに台風などの場合には現場の状況を把握しながら直接ポンプを稼働させる人員を配置するなど、きめ細かい対策を講じているそうですよ。次のモニターの役割については、市内に34カ所市が管理している吐き口ゲートって言ってるんですけれども、その開閉状況をこう一覧で管理している画面になります。普段はその情報を監視し、こうしたゲートの遠隔操作をしているそうですが、万一の場合、開閉やエラーなどの状況が画面に表示されるため、その情報をもとに職員を派遣し、現地の操作盤で直接ゲートの開閉作業をするといった二重三重の対策を取っているそうです。次がマンホール管内の水位情報を表示するモニター。地盤が低い場所やよく道路冠水が起こる場所12箇所に設置しているマンホールから、情報通信技術を活用したデータが刻々と入ってきます。水位情報を発信しているマンホールの点検整備作業、こうしたマンホールの水位が高くなるとモニターには警告が表示されるため、排水対策をはじめ冠水が予測される道路のパトロールや交通規制といった現場対応などに役立っています。このほか排水活動時に公式ツイッターによる市民への情報発信をしています。さらに道路整備課で行っているのが、境川の護岸に書いた水位監視ラインによる水位の監視です。白い線は満潮時の水位、黄色い線はそれより50センチ高くなっているそうです。水位計などのですね、機械がいつこう異常になるかもわからないですので、目視と合わせながらですね、機械とこのアナログを駆使してですね、その表している数字が妥当であるというところをですね、確認しながら人員体制ですとか対応を行っております。いかがでしたか、浦安市の水害への備えのご紹介。ここでちょっと一息、浦安そこどこをご覧ください。水害への備え、後半は私たち一人一人ができる備えについて考えていきたいと思います。後藤さんはどんなことが考えられますか？私は大雨が降ったら家の周りがどうなるかを知っておきたいです。ですからまずハザードマップで確認します。これがゲリラ豪雨など大雨が降った時の浸水の程度を想定した浦安市水害ハザードマップです。ハザードマップのチェックポイントは、まず自宅や周辺地域の浸水危険度を確認すること、安全な避難先や移動手段、移動時間などを確認すること、そして避難途中の危険な場所や避難が可能な複数の経路を確認することなどです。それでチェックした結果、自宅にいても安全なことが確認できた場合は在宅避難を考える。戸建てなどの場合には2階など高い場所への垂直避難を考えましょう。家が安全でないと判断した場合には市が設けた待避所へ、ハザードマップで確認した安全な経路で避難します。中澤さん、家は安全ではないけれど待避所は人が多くてと悩む方もいると思うんですが、そのような方におすすめなのが、安全な場所にある親戚や知人宅への避難、次がやはり安全な場所にあるホテルなど宿泊施設への避難です。それからたとえ在宅避難であっても食料やお水、
自宅以外の場所に避難する場合には、新型コロナウイルス感染症の対策グッズも揃えておくといいですね。中澤さん、洪水のニュースなどで被災された方が避難のタイミングがわからなかったってよく言っていたんですが、避難するきっかけですよね。そういった時に利用してほしい防災情報はこちら。警戒や避難などが必要な時には、浦安市が発表する防災情報の他にも、国などからも防災気象情報が発信されます。こちらも日頃からどこでどのような情報が手に入るかなどを調べておくと安心です。これで事前の準備が済みました。いよいよ大雨が近づいてきました。私たちはどのような行動を取ったらいいでしょうか。こちらが5段階の警戒レベルと、いざという時に取るべき行動を示した表です。レベル1は早期注意情報。避難への心構えをすることが大切な段階です。レベル2は大雨・洪水・高潮注意報。天気予報などをよく聞いて避難の準備を開始します。レベル3は高齢者等を避難。避難に時間がかかる高齢者や障害がある方などはもちろんですが、危険を感じたらこの時点でゆとりを持って避難を開始してください。レベル4は避難指示。全員危険な場所から避難しましょう。レベル5は緊急安全確保。この段階での避難は危険。災害が発生していて逼迫した状況です。浦安市では水害の被害を最小限に抑えるために、あらかじめ自分や家族がいつ、誰が、どこで、何をするのか、その行動を時系列で整理した個人の防災行動計画、マイタイムラインの作成をお勧めしています。今から家族で話し合って作っておけば、より安全な避難ができますよね。それから近頃は車で避難して被災したという話もよく聞きます。そうですね。道路が冠水した時の危険性についても把握しておくことが大切です。冠水したアンダーパスでは車が水没する恐れがあります。道路の冠水ではエンジントラブルや大渋滞、車外の水位が上がり車が浮いてしまうこともあるそうです。そんな時は水圧でドアが開けられないといいます。すごい圧力だといいますからね。車を使わない避難方法を考えたり、利用するときは雨の降り始めの早い時間に使うとか、計画を立てておいた方がいいですね。それから毎日に備えて緊急脱出用ハンマーを備えておくのもいいかなと思いました。浦安市内では様々な対策によって最近では大きな水害は発生していません。しかしこの夏から懸念されるのが、地球温暖化の影響で極地化や激甚化している豪雨災害なんです。気象庁によると、昭和51年から60年と平成24年から令和2年のそれぞれ10年間を比べると、非常に激しい雨の発生回数はおよそ 1.5 倍、猛烈な雨の発生回数はおよそ 1.9 倍に増えているということなんです。いかがでしたか。水害への備えのご紹介。今回の情報は広報浦安6月15日号に詳しく掲載されていますので、ぜひご覧ください。では続いて、市内の出来事、あんなことこんなことパート2をご覧ください。6月15日には美浜公民館で県民の日親子授業、マリンバデュエット参加型コンサート、叩いて音を鳴らす楽器、打楽器だけを使ったコンサートです。出演者はマリンバ、スティールパン、パーカッションをはじめとするユニットアンサンブル、ウッドランドのお二人。どこかで聞いたことのある曲を奏でてくれました。演奏の合間には楽器の紹介。マリンバはアフリカの民族楽器がアメリカでマリンバとして生まれ変わった
という歴史の話や、マリンバを叩くバチをマレットと呼び、その素材によって音色が変わるということなどの話を聞くことができました。この鉄でできている楽器はスティールパン、ドラム缶を叩いて作られている楽器です。そのスティールパンとマリンバのアンサンブルを聴かせてくれました。次に登場した楽器は不思議な形をした小さな楽器です。打楽器は叩くだけでなく、こすったり振ったりして音を出すのも仲間。この打楽器は振るなどして音を出すアサラトというアフリカの民族楽器です。続いて聞かせてくれたのは、体を打楽器に見立てて演奏した曲。会場に訪れた皆さんはリズミカルな演奏に聞き入っていました。参加型コンサートということで、スティールパンとマリンバの演奏に合わせて拍手や足踏みで参加をするプログラム。さらにカラフルなプラスチックチューブの楽器、ブームワッカーで演奏に参加しました。千葉県民の日に打楽器の演奏を聴き、打楽器の演奏に参加した皆さんは、音楽の楽しさを味わうことができたのではないでしょうか。同じ15日には横綱照ノ富士関が市長を訪問。相撲の普及のために訪れました。5月22日に千秋楽を迎えた大相撲夏場所で7回目の優勝を果たした照ノ富士関。内田市長とは以前から親交があり、浦安にもたびたび訪れているそうです。市民の皆さんが笑顔で迎えてくれることが嬉しいと語った照ノ富士関は、大人だけでなく子どもたちも相撲に興味を持ってもらえるように頑張りたいと話しました。かつては小学校の校庭に土俵があった浦安。市長は浦安の子どもたちに相撲の楽しさ、日本の伝統文化を伝えていければと話しました。まあ、いい時も悪い時も人間はみんなありますから、その悪い時こそ逆にいいことを考えて、プラスのことを考えて頑張って前向きに自分の夢をつかむように頑張っていきましょうというのは子どもたちに伝えていきたいと思っています。頑張りましょう。いかがでしたか。今回のこちら浦安情報局こちら、次回はバランスの良い食事で健康づくりなど、ご覧の内容でお送りする予定です。こちらはどれくらいの雨量の時、市ではどのような対策を取るのかを示した表ですが、今回の取材を通して私たちの見えないところできめ細かく適切な対応をしていることを初めて知り、とても心強く思いました。そうなんです、私もできる備えをしっかりしなくてはと思いました。私たちの暮らしや命を守る大切な備えですからね。市民の皆さんも今できることからすぐに行動に移してくださいね。もう7月です。熱中症対策も忘れないでくださいね。それでは次回もまた見てくださいね。